阪神電車8000系タイプ4の雑学。阪神の急行型電車8000系は1984年から96年にかけて合計129両製造された同社の主力車両となっています。そのうち91年以降に登場した編成は俗にタイプ4と呼ばれ、内外装のモデルチェンジが行われました。具体的に側面の窓柱はもともと 110mm あったところが 67mm へ細くなった上で黒となり、連続窓のような外観をして窓のサイズも大きくなっています。また先頭車の前にある貫通扉の窓にもワイパーが備わったほか、側面の種別行き先表示器の周りにあったゴムがなくなり、この作りは5500系や9000系、9300系にも受け継がれています。8000系のリニューアルは2002年から始まり、タイプ1から3のほとんどは9300系に準じた仕様となったものの、8231編成とタイプ4は表示器が Mac 式からフルカラー LED へなったことに加えて、前面の標識灯や微灯が LED の一灯タイプに換装され、1000系に準じた仕様となりました。なお座席はタイプ4に限り、リニューアル後も乗り降りの効率を図るため、全てロングシートのままとなっています。